さんこんにちは、謎です。平星。今日も元気に過ごしていますか？謎はまだちょっと鼻炎が治らないぞ。だけど薬を飲んでちょっとずつ良くなっています。それでは今日も謎を出していくよ。あなたは資料室に閉じ込められています。ドアには3桁の番号が必要と書いてありました。棚の上のメモが置いてあり、こう書かれています。12、21、13、31、14、41、15、51、最後に、ハテナ。ハテナに入る文字がそのまま暗証番号になるぞ。3桁にするのを忘れてはいけないよ。それでは、みんなで考えてみてね。はい、今日も謎を提供しました。支配人の謎でした。ぜひ明日の問題をチャレンジしてみてね。では、バイバイ。